子どもたちの体力アップにつなげます。コロナ禍で心配される体力の低下に歯止めをかけようと、県ウォーキング協会があるカードを使った独自の取り組みを始めました。一緒に行きましょう。小松市にある子ども園、園児たちが始めたのは園の探検。グループを組んで園の内外を探索し、ダンボール、ね、俺たちもダンボール、あ、俺たちもダンボール、お、見つけた？イエーイ。何かを見つけるたびカードにシールを貼っています。あの青がなくなったら次の色。園児たち走って走って走り回ります。手に持っているのは特別なカードです。新保育チャレンジカードというこちらのカード、中を開くとたくさんのイラストが描かれています。さらにはシールも付属しているんですね。作った先生に話を聞いてみましょう。やってきたのは金沢医科大学。この取り組みは県ウォーキング協会副会長を務める津田良介准教授のアイデアです。もともとはスカベンジャーハントといって欧米で人気のあるレクリエーションなんですけれども、まあ、いわゆる宝探しですね、その要素を入れたカードになります。カードには動物や植物、日用品など48種類のものの名前とイラストが載っています。子どもたちはカードに書かれたものを見つけるたびシールを貼ります。全部貼ることができたら表彰状がもらえます。子どもの場合には自発的に主体的に取り組めるような仕掛け作りが必要と思いまして、今回このようなカードを作成いたしました。3年にも及ぶコロナ禍で子どもたちは外出する機会が減り、体力の低下が心配されていました。そこで津田准教授は去年、このカードを県内10カ所の保育園や子ども園に配布。園児に活動量を計測する機械をつけてもらい、カードを使った取り組みの効果を調べました。その結果、特に普段あまり動かない不活発な子どもの活動量が増加するということが分かりました。こちらがそのデータです。1日の平均歩数はカード配布前がおよそ3700歩だったのに対して、配布後はおよそ4400歩に増加。早歩きのような少し強度の強い活動時間も配布前に比べて6分増えました。普段、あまり運動が得意でない子どもが、いかに体を楽しみながら動かすのかということで、すごく意義がある成果かなというふうに考えております。さらにこんな効果も。ぎんなんが踏まれてるやつもある。ぎんなん踏まれてるね。で、タンポポ？うん、タンポポあった。タンポポシール貼って。意欲的にチャレンジカードを通していろんなものに興味を持って自分から探索に行けたので、すごく良かったなっていうふうに思っています。教育活動としてもいい影響が出始めています。体を動かすことは、その脳の発育発達にとってもとても重要だというふうに私は考えております。コロナで、体力それから活動量が減った石川県の子どもたちを元気にしたいと、でその目標に向かった一つの手立てとして活用していっていただきたいなというふうに考えております。津田准教授は今年度さらにカードを配布する園を増やしてデータの分析につなげます。